ポニーテールのこのたるみ、実はあれが原因だったんです。皆さんこんにちは、渡辺です。今回はポニーテールのこのたるみの直し方についてご紹介します。結構こうなっちゃうとだいぶ疲れて見えてたりとか、ちょっとねこう老けて見えたりとかされがちなんですけど、これある方法の結び方をすれば、このポニーテールのこの襟足のたるみピシッと綺麗になります。なので普段やってるやり方ではなくて、今から僕がやるやり方をしていただくと、誰でもポニーテール綺麗な形になりますので、ぜひこの方法は覚えておいてください。それでは早速動画をどうぞ。では早速やっていきます。ポニーテールをしていくんですけど、通常やるときって皆さんこう下を向いてこうやってポニーテールやってないですか？多分無意識の間にちょっと下にこう首を向けてしまうっていう方が結構多いんですよ。でそれをしてしまうと、結んでしまったときにこの辺にたるみが生まれてきます。でこれで1日置いてると、やっぱ時間が経つとここが結構たるんできたりとかするので、まずこの下を向くのをやめてください。ではどういう風にしたらこの襟足のたるみがなくなるかというと、下を向くのではなくて少し上に、こういう風な感じで上を向きながらまとめていきます。そうするとこの状態でまとめると、わかりますかね、ここがちょっとピシッとして引っ張られるような状態になります。でピシッとした状態で結んであげると、ここのたるみがなくなって、わかりますか、ちょっと引っ張られた状態でポニーテールができます。見比べていただくと、もう右と左で全然この襟足のたるみが違うかなと思います。ただやったのは首の角度だけになります。はい、ということで本当にねちょっと簡単になんですけれども、ご紹介させていただきました。この本当にこの襟足のたるみだったりとか、バランスが良ければ結構いいかなと思うんですけど、結構こう時間が経ってこう疲れて見えるっていうたるみが結構あるかなと思うので、一番最初こうまとめる時にはやっぱこの首の角度を変えていただいて、でしっかりとピシッとした状態から崩してあげる、そういう風にしてあげると、ヘアアレンジもね綺麗にバッチリと決まるかなと思いますので、ちょっとねポニーテールがたるみやすいっていう方、ぜひこの方法を覚えておいてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。